って同じ26歳だよ。同じ26歳だよ。ごめん。いやちょっと表記ママやめなさい。そういうことしなくて買ってもらったんじゃない。眩しい眩しい。なんかね、そんなん聞いたことない。何から聞いたことある。眩しい。おい、昔 LJ がなんだかね、そういう風に叫んだんだよね。必ずしもそこを玉屋って呼んでたから玉屋。始まったばっかだよ。多分手映んない。マジで。緑ジュース。映んないよ。どうして？